こんにちは、内定率 100% の就活塾、ホワイトアカデミーの竹内です。今日の質問はこちらです。ズーム面接の際、背景はどうしたらよいですか？これに今日は回答していきたいというふうに思います。結論ですね、白背景にしましょう。具体的にはですね、壁に背中を向けるとですね、自然な形で白背景ができるんじゃないかなというふうに思います。わかりやすい例だとこんな形になります。一方でバーチャル背景が使える場合は、バーチャル背景を使って白バックを映し出すのも良いと思います。こんな感じです。パソコンがね、バーチャル背景に対応してないし、部屋が狭くて壁を背景にするのが難しいという場合はですね、ドアを背景にすると良いんじゃないかなというふうに思います。こんな感じです。何にせよですね、ベッドや布団など生活感が感じられるものが映り込まないように注意をしておきましょう。その他ですね、オンライン面接の注意点については概要欄に動画を貼っておきましたので、ぜひそちらもご覧ください。では今日は以上です。ありがとうございました。